今日はあれかもうちょっとスマートに傘を差し出す予定だったのにもくん栗原さんもくんこれあ ああ、カーディガンあ、それより栗原さん、風とか引かなかったうん、おかげさまでそっか、よかった この番組はバンダイビジュアルとご覧のスポンサーの提供でお送りしますど、どうしようすごく緊張する 名前は知らないけど、ももくんのお友達、ありがとうあ、栗原さん、これからどこか行きたいところとかあるありましたもーもくんのお家に行きたいですすでにクローゼットの中に入ってもいいですかウォークインじゃなくても構わない <laughs> なんて言えるわけもなく本日のケーキってなんだろうね 砂糖も入れずに、はあ、ケーキが甘いからコーヒーが合うよねそうだねブラックで飲めるなんて大人だね私知ってるよ 年下で甘党な上にコーヒー飲めないとか子供だと思われる <laughs> なんか今日、はまだ知らない新しいももくんを発見しちゃったかもしれません。 まあどうせ桃くん監査 着物なのは当然だよね。あ、焼もちとか焼かない子なのね。ところでここで重大なお知らせです。ボロボロのチーズケーキ。どうしたの？あれは。おはよう、シルク。そしておとん。 一体それはどこ情報なのまあ見た目悪くても彼なら受け取ってくれるんじゃないのって紀香は言ってたけどやっぱり一度落としたケーキを渡すわけには。 でも。じゃあ栗原さん、ちょっと手を出してみて。んこう？うん。はい。握手。<laughs> ああ。 栗原さんの手っっちゃったすごいプレゼントをもらっちゃったなな,なんてねうん。ごめん何言ってるんだろうね。 もももくんの家ええももくんの家で勉強をするの別にうちでもいいけどイエーイ <laughs> せっかくだからがっつり泊りがけて勉強するいやさすがに夕食までにしてなにそのやる気… つまり期末に向けての勉強会ってことなのねそうももくんのおうちでねこいつ先に行ったら断られると思って強行突破したなでもなんで私やお友達も巻き込んでるの 2>,、うん、2人きりで勉強すればいいじゃんそんなハレンジの <laughs> 何その反応聞くわそういえば 先輩たちって、2年 A 組なんですよね普段の勉強も大変なんですかうん宿題は多いかもえって特進じゃんすげえ俺あそこはメガネのガリ弁しかいないんだと思ってた失礼なこと言うなよてか栗先輩こいつ割とバカっすよどこがいいの <laughs> 存在の全てももくんは人類の宝であり この世の中にうるおいをもたらす神的存在なのですあっももきょうんか,かわいいところかな<っ><笑><笑>確かにももちゃんはうちのクラスで一番かわいいかもサイズがな。 お邪魔します,します念願のももくんのおうち俺の部屋2階なんで何か飲み物持っていくから先に上がっててあ私お菓子持ってきたから手伝うよえこれ栗原さんの手作りなのすごいね本見て作っただけだから大したことないよ本当はこの前のももくんの誕生日にあげるつもりだった 何してるの聞こえてるよもうグラスとか自分で持ってけよなへえイチャイチャしてたからつい熱い <laughs> 曖昧だな雑誌の編集とカメラマンだっけうん高齢が近いからって今日も帰ってこれないっぽい大変だねちょっと親に連絡入れとくまさか夕食まで作っていく気だったとは思ってなかったわ <laughs> もモモくんの胃袋をつかむチャンスだと思って 普通に上がってそうだけどねさあで何を作るの <laughs> 肉じゃがメニ,ニューがガチすぎるカレー作るのにじゃがいも。 譲らないよ。 この番組は「バンダイビジュアルと」とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。